おつぐるちゃんです。なんとですね、今回はですね、こちらの、ペッカデッキですね。はい、ということで、まあ、やっていきたいと思いますが、はいはいはい、こちらがですね、はいはいはい。なんかペッカって、まあ、ペッカのなんか最近のテンプレですね、これ。テンプレではないかな。なんか、海外のプレイヤーが、これ、こんな感じのデッキを使ってて、無双してたんですよ、なんか。なんで、めちゃくちゃ強いらしいデッキなんで、ぜひ、はい、ということで、まあ使っていきたいと思いますね。で、結構使いやすいっていうのもありまして、まあこう基本的にザッピーがあるんで、本当にザッピーが最近優秀で、後ろから出していけばマジでなんとかなるみたいなカードなんで、とりあえずザッピーが欲しいですね、手札に。はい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 、ここはもうめんどくさいんで早く打ちます。うおー、これでね、もうここもエレキっすね。だからメガゴ一発入るから、これザップで止めて、オッケー。これでまあまあザッピーが回ってきたんで、はいはい、むしろからザッピーセパして、ユーノ流したり、コショババ流したりするだけみたいな感じですね。はい。ということで、ザッピーセパします。で、ペッカは、1分とかになったら、後ろから出してもいいですし、もうゴレだったら、ゴレに合わせて出す。でそれ以外は、まあ、あんま出さないでいいかな。はいはい。で出すって言ったんですけど、ザッピーに。まあ、墓石置かれてるんで、ユーノとかコジョババ出したところで、っていうのがあるんで、1回待ちですね。はいはいはい。いや、これはなかなかめんどくさいですね。これはまあザップってやな、エレキ出して、はいはいはい、でここでコジョババ出してもなんかいる、ウッドプラスのまあ隙がなんかあるんで、まあ、まだ出さないと言いつつ、はい、まあ一応カードマシのザップ、でもう一回ザッピーすればですね、よしよしよし。で相手のデッキが分かってきたのがメガゴと墓石とスケラ、ボス、ポイズン、と、ウッドかな、まあ、そんな感じかな。で、ホバリングの処理が相手はしんどいですね。おぉ、やば。待って、これは5打ってば処理できて、オッケー。自然とカウンターで、ここで、やば、何相手、アウトロー見た。だから相手のデッキ見ないですね。アウトロー入りのスケラみたいな。これは、なんか美味しい、オッケー。で、ここで、一応ザッピーをセパしといてからの、ペッカ展開ですね。ここで流れを変えます。ずっと今のをしてると、結局同じ流れで何も変わらなくて、結構しんどいままなんで、ここで一回、お、やば。一回ペッカを出してあげることによって流れが変わりますね。よしよし。はいはいはい。で、ここもあとユニット付け足してあげると、オッケー。で、これ、5でマスケ飛ぶんで、今。よいしょ、これで言うのが入る。オッケー。まあ、意外としんどい。で、ペッカを後ろから今出しちゃうと、その瞬間になんかアイゴレスケラとか、アウトロースケラみたいなのされてしんどいんで、一回ザッピーセパレートしてからの、ペッカですね。おー、なるほどね。これは、ホバリング。で、しっかり防衛。エレキがポイズンに巻き込まれてくない。オッケー。からの逆サイにコジョババで、なんか、これはザップですね。オッケー。で、これ、そしたら、このホバリングも入ってる。オッケー。からのユーノを付け足してあげて、いや、アウトローがしんどいな。はいはいはい。さては負けとくね。こんなになんか、言ってるけども、みたいな。これで、相手はホバリングしんどいから、ホバリングつけてあげたら、これでエリキもつけてあげて、あいつザップして、ザップして。気持ちザップ。アウトロー止め。オッケー、ホバリング入ってる。やばい、待って、やった。これ5防衛で。いい。オッケー。これザッピ。はいはいはい。いやー、危ないな。で、ポイズン打たれますけど、スケラ防衛できてるから、おいしい。あと690ですね。
ちょいマイペック、ちょいマイペックで、この攻めで決めないと、やばくて、真ん中のホバリングで墓石を壊しつつ、って感じかな。いや、これ逆サイコジョババが相手しんどくね。これ、勝った、勝った。で、アウトロー来るからファイブを構えて、よいしょ。よいしょ。このペッカーも捨てですね。オッケー、ホバリング入る、ホバリング入る。ホバリング、オッケー。待って、ホバリング落として。落として。やばい。やだ、スケラクル、スケラクル、スケラクル。けど、ここで、攻めてあげると相手はこれにコスト使わないといけないから、いやー落ち着け。全然ある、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 全然ありますね、全然あります。やっぱペッカでターゲット取ってスケルを出せない。やばいやばい、逆サイもやばい。これスケラグザップ耐えて耐えて耐えて耐えた耐えて、やばい、いや耐えた。あー落とれた。待って、ペッカ入る。くそ。違う。ボスギ邪魔、ボスギ邪魔。はい、来た、はい、来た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 。3耐えた。3耐えた。もう一発。あー、やばい。来た、来たくない。うし。初戦から、めちゃくちゃギリギリ。いや、めちゃくちゃギリギリ。相手のデッキが面白いですね、これは。すごい面白いデッキだな。はい。で、まあ、しんどかったんですけどもですね。アウトローがなかなか厄介ではございましたと。はい。まあ、勝ちは勝ちなんで、はい。よし。次ですね。で、勝ったからよし。で、三重子が来ても勝てると。ファイブザップで、ペッカザッピー固めていけば、まあ、三重子も勝てる。で、ジャイにもまあ、ペッカなんで勝てると。で、ゴレも勝てると。どうなんだ。スケラにもまあ今勝てたんで、まあ、アウトローがいましたし、まあ、なんだかんだ勝てると、おお、これ、さてあれですね、ピッカがない。ピッカ。で、あとはなんだろう。何がいる？ラバか、そう、ラバがピッカだと結構勝てないイメージがあるんですけど、これの場合、対空がエレキにザッピーにホバリングいるんで、そう、ラバにも全然あるんですよね。そこが、このペッカの強いところであります。まあ、この相手はゴレなんですけど、ゴレじゃないですね。はい、まあ。一個落とされましたけども、このカウンターがされたら強いもなるね。よいしょ。これザップってあげると赤子飛んで、よいしょ。OK! 入って、このカウンターで、さて落ちる。これ今ザップ打ったから言うのも使ったりしてあげたら相手コストないから。オッケー、よいしょ。さてはサンクラ持っていくぐらい。はい。いや、なんかホバリングが思ってる以上にめちゃくちゃ役しますね。これもホバリングでもいいですし、別にこれをもう無視して、このホバリングでもいいですし、はい。3発ぐらい入ったらもう、えいしょ。まあ、あとは、ファイアボール回してあげれば終わるんで、よいしょ。で、まあ、一応攻めて、よいしょ。おや？これ相手はコストがなくて、おや？あ！一応、まあ、ザッピー出して、まあ、このファイアボールで勝ちですね。え。いや、相手のデッキがヤンキーですね。ゴレスケラーってやばいですね、ゴレスケラーって。僕もでも、トロフィー4000、4500から5000ぐらいの時は、一時ゴレスケラーっていうのを使ってましたね。なんかマルチに当たって、負けて、このデッキやば思って、パクロ思って、ゴレスケラー大砲、メガゴアーチャーのファイボザップみたいなデッキを、一時使ってましたね。まあさすがに今は使ってないですけど。いいと。で、とりあえず、ここはエリポンにはファイアボール打ちますと。エリポン入りだと、まあ、デッキがゴレか、三重子か、かな、ガチャ一切しましたし、限られますね。なんで、ゴレ来たらペッカ出すんですけど、いや、これは三子、ですね。お？いや。わかんない。何これ。
アイコレメガワの配合わかんないっす、見たことないっす。これはもうペッカがじゃなくて小島が出してゴレのアイゴレを面白いデッキっす。おー、なんかなかなか難しいデッキ使ってますね。はい、まあここはしっかり防衛しますね。やっぱ対空が多いんで、ここはきっちり OK。OKOK。で、まあテレポン置かれたら5ですね。で、繰り返しつつ、まあ小銃ババとか言うので、ダメージ狙っていきますんで、まあ後半1分とかになって、流れを変えるときには、まあ、ペッカ展開でいいかなと思いますね。はいはいはい。まだ相手の出来はわからないんでね。ここでペッカをもし出しちゃうとワンチャンゴレだった時にツムツムなんで、ここは一回ホバリングで、はい、まだ耐えますね。なんだろう、おーこれですね。でゴレ出す位置もここじゃなくてこっちの方がいいですね。ゴレじゃない、ペッカ出す位置、もしここのキングラに出してしまうと相手がトルネード持ってた時にうまいプレイだとこの瞬間にトルネで逆サイに引っ張られるんですよ、ペッカが。そしたらゴレも止めれなくなってしまうっていうのがあるんで、この端っこに出すっていうのも結構大事です、ね、ここはもう早棒でいいです、ね、でホバリングをちょっと遠めの位置に出してこうすることによって、まあ、両サイドカウンターが成り立ちます、ね、いやこれはもう今コス使ったんでもうユニット付け足してあげれば落とせます、ね、OK。 あとはここはしっかりペッカと、まあ、エレキ、ザッピーの遅延、この遅延どもが強い。これで、だってゴレほぼ入らないですから。はいはいはい。あと、ファイボで空軍がノックバックするようになったんで、そんなに怖くないですね、空軍も。ええ。って感じで、まあ、ゴレに対しては、まあ楽に結構勝てるんじゃないかなと思います。はいはいはい。というわけで、3戦やったよね。ええ。はい、まあいっぱいしてないな、してないな、はいはい、まあ、ゴレとスケラ、はいはいはい、ということで、今回はこちらのペッカデッキ動画となります。マジでこのデッキ、なんか僕のデッキって本当にお前しか使えねえよ、いやこんなの使えるわけねえよ、もう何このデッキってなるんですけど、今回は海外のなんかすごい有名な方が使ってたデッキなので、まあ、使いやすいですし、はい、すごい僕もおすすめなので、よければ使ってみてください。あとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。では、バイバイ。